今日は北海道展のお土産コーナーです。まずはこの火花、こうですね。こんな感じの丸いお菓子になってますが、こんな感じのお菓子です。これは折りました。とっても美味しいです。個人的に言うと、私はあの白い恋人よりはこっちの方が好みかなって個人的に言わですよ。こんな感じです。次、雪虫スフレグランスノー、期間限定品だそうですけど、プロセスチーズも入ってますね、クリームにね。とっても美味しそうなんで買ってみました。4つ入ってたんですけど1個食べちゃいましたね。こんな感じです。こんなパンみたいに見えますけど、すごくふわふわです。パンではないです。ふわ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 ってしてますね。おいしい。すっごいふわふわで、美味しい。なんていうかな、めっちゃ美味しい。食べちゃいました。あ、これ常に買いたいな。毎日でも食べたいです。ロイズのチョコレートアーモンド入りをちょっと買ってみました。アーモンドが入ってますね。大きいアーモンド入ってて美味しいです。美味しい。ロイズチョコレートのミックスナッツですね。ぽくん、こんな風にして食べる。
チョコバーでもありそうですね、この辺でも。お土産にはいいかもしれませんね。次、私が結構毎回買うのがこれです。あんまりあのゼリー好きじゃないんですけど、このゼリーだとあのちょっと小腹が空いた時に食べるのが好きですね。すごくねゼリーでも硬くないんですよ。すごく柔らかいゼリー。ポロポロっていう表現おかしいかな。すごくみずみずしくて、普通のゼリーよりはすごい柔らかいです。だからお子さんでも喉に詰まらせることは絶対ないですね。めっちゃ柔らかいです。おすすめします。次は買ったのはこれです。きなこ餅。北海道三大寿司よ。北海道七飯メーカー。餅菓子。これはこんな風になって開けてみると、おー、オブラートに包んであります。こういう風、このまま食べるんですけど、もう餅にきな粉を練り込んである状態ですね。こんな感じ、もちもちしてて、きな粉の味もすごいします。おいしい。ちょっと変わった感じね。あとポテチで、ホタテバター味。そのチップスですね。でホタテホタテは感じないかな。ほんのりホタテって感じですね。この中でやっぱり一番おいしいのはこれですね。これが一番美味しかった。2番目にこれです。おすすめです。白い恋人よりもこっちが好きです。以上です。